手袋火ついててもつかめんの？うん。まあ軽くワークマンプラス。ワークマンプラス？うん。1000円2000円せえへんかったんちゃう？これもワークマンプラス。したの？うん。これ靴も。へえ。むちゃくちゃ安いよね。めちゃくちゃ安い。そうなんや。食べたことない。ちょいちょいあるわな。みんなのこれで朝、パン作れ。ホットサンド作ろうと思って。食べる？食べる。ここパン挟むの？うん。このホットサンドマシーン、アマゾンで2000円ぐらい。2000円？ああ。なんかね、1個しか切れへんねん、これ2個になんねんけど。まあ焼いてみたらわかんない。1個にしかならへんねん。手袋やや。気持ち悪い。いいけどもう。どうか？いやもう遅いよ、もう遅い。何してんの？なるわかるやろわ。なんかどうやったらええんやろ。いやー、下手くそ。そっか、別にこっち乗っけとかんでええんや。最後乗っけるのでええんや。これでこれそうな。ああ、なるほどね。こう蓋して、すごい、こんな燃えるんすそれ俺やりたいやつや。もうえ？俺がやりたいやつ、その台作る焼き場みたいな。全然やってんから。いや、屋台くんの？組もうか。で、うわやってる？うん。結構焼けすぎてるかな。そう。一回見ようか。うん。あ、ええ感じ。ほああ、ほんまやね。ら、もうちょいや。もうちょい、もうちょい。逆かは焼けてない。今、凍ってる。もういや、凍ってるね。うん、上あるけど。そうなの？できた。ああ、いいね。これをや。そう。はい。ああ、焦げた。ああ、いいやん。ちょい焦げ。ええやん。これ2つや。これを切っちゃうわけよ。ああ、なるほどね。あ、あほんまや。いや、手袋はええ。いいけども、触ったから。カウンターの寿司屋のやつ、手袋やってたら嫌じゃない？いやいやな。やろ。はい。うわ
手袋やな。いただきます。いただきます。あ、いける。うん。うんカリカリでおいしい。うん。いやマヨネーズを入れてよかった。ああ。